ス参ったぜ今日は。ブルーハーツ特設サイトをご覧の皆さん、こんにちは。せーの、ザ・ザスタールズです。やりてぇよ。どうやら2015年2月4日ザ・ブルーハーツ30周年記念版に入るトリビュートアルバム参加します。はい、僕らはちょっと曲をね、もちろん試行錯誤して選んだわけですけども、選んだ曲とその理由を日高さんにお聞きしたいと思います。ヒロトのモノマネで聞かなきゃ絶対答えない。いろいろ考えました。考えました、はい、考え、確かに選曲のこと、警備のこと、いろんなこと選曲を選んだ理由を日高さん教えてください。今回我々ザ・スター・ベムズは、はい、チェインギャングを選びました。いや、その理由は、はい、まあ、個人的に一番好きな曲だっていうのと、はい、私マーシー曲がすごい大好き、はいはいはい、夏の抜け殻がすごい好きでね。それ俺のじゃないよ。あ、すいません、ヒロさん、マーシーさんの曲やっぱすごく早すぎたエモっつうか、ちょっとこうなんかビンビン泣ける感じがすげえ好きで、やっぱマーシーさんの大曲といえばチェインギャングかな。プラスチェインギャングをこうあんまりこうフォーキーじゃない感じでカバーしてる人があんまりいないんじゃないかなと思って、ちょっとこう元気なラウドな感じでカバーしておりますので、お楽しみに。とお楽しみに、お楽しみに。よーにやとるな。これもやばんないワンシーンです。これはあ、本当だ。でブルーハーツ、もちろん皆さんそれぞれまあ思い出っていうのがあるわけですけども、ここはやっぱりブルーハーツ好きのアツシさん、はい、なんか思い出あれば。思い出、僕は残念ながらリアルタイムでライブとか見れてないんですよ、はいはいはい、これ俺、ね、兄貴がいて、兄貴がこう、はい、ブルーハーツ大好きで、はい、で初めてね、小学生ぐらいの時に、はい、初めてこの兄貴がね、見てた VHS をね、兄貴がいない時にね、部屋にね、送り込んでね、はいはいはい、兄貴はライブも行ってんだよね。兄貴はライブも行ってんですよ。俺と年近いからね。そうなんですよ。いやー、いいなー。ヤオンも見てるんですよ。え、いつのヤオンですか。いつもの。オスで、俺はそれで連れてってやろうかって言われてたんだけど、はい、よく分かんなかったら断ってたんだけ ど、 なるほど。その VHS を見て衝撃を受けて、はい、これは連れてってもらえばよかったって思ってた矢先に今解散とかになった。そうなんですよね。そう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 、ちょうど僕らが音楽興味持ち始めた時期に、うん、ブルーハーツ解散しちゃってたっていう。そうそうなんだ。やっぱり衝撃はすごかったですよね。そうですね、うん、それというのが、まあ思い出です、うん、ありがとうございます。はい、大好きなバンドです。はい、僕も大好きです。ということで、今回みんな大好きです。みんな大好きですよ。レコーディングしてみてよ、ね、してみて思ったこと、はい、ゆうちゃん、はい、うん、なんつうかこう、どんだけラウドに、お、どんだけ、お、マッチョに音を作っても、うん、なんだろう、そのブルーハッツっていうバンドの偉大さが、うん、なんかこう、よくわかる。実際やってみて、俺はあんまその残念ながらまあそのブルーハーツあんま通ってこれなかったんです。みんな大好きってさっきコーチさんの歌を大好きなやつが一人いたよ。でもね、でもね、中学校の時とかってこう先輩とかってみんなブルーハーツのコピーとかするわけですよ。でそれでなんていうんですかね、こうやっぱりこう子供心にやっぱそのブルーハーツの曲ってやっぱ残ってるんですよね。でそれを今回その、うん、まあ演奏、まあ、レコーディングさせてもらうことができてすごい嬉しかったです。はい、西さんは何かありますか。僕ですか。はい、なんていうか、やっぱりいい曲っていうのは、はい、どうアレンジしてもいいんだなって。なるほど、思いましたね。なるほど、そうですね。その普遍的なものがやっぱり曲としてのパワーがやっぱあると思うので、うん、僕ら以外のその、うん、なんていうかそのね、他のアーティストさんの音もすごい僕は楽しみですね、うん、ということで今紹介した俺たち5人から愛を込めて、せーの、ザ・スター・ベムズでした。トリビュートアルバムで会いましょう。会いましょう。ライブでも会いましょう。